ディレイつないでいいですか？イエス。来んのかなと思って。同じ曲ってこと？おうラブイズデッド。いいですか？全然いいですよ。はいどうも始まりました。本日スペシャルゲストひろえさん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。前回の THR 動画皆さんからの反応も結構すごくて、反響すごかったです。あ、すごかったですか？すごかったです。チャンネルの中でも今動画あれ2位なんですよ、再生数。すごい再生数ですもんね。はい、もう本当にあれはいい動画ありがとうごいや、ざいました。こちらこそ本当に楽しかったんで。今回はですねこちらです。これやばない、これかっこよ。フットスイッチカバーもう初めからこのアルマイトのやつがついてて、このノブと同じカラーなんですよ。重さも結構、あ、本当だ、重量感ありますね。そうなんですよ。今日これをがっつり、はい、いろんな曲やれたらなと思いますので、はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、つながりました。で今日ね僕ら持ってきたんでアンプ直、バイパスしてる状態で行ってみましょうか。はい。じゃあ一旦12時かな、行ってみますね。オン。おー、コーラスってねこう揺れるこの感じのちょっとなんか海に潜ったようなね、そういうサウンドがするやつなんですけども、ビーズの松本さんにこう特化してビーズサウンドをアリーナとかねドームとかでバーンって響かした時にめっちゃかっこよくなるようにっていう感じで設計されてるやつになります。まずこのレートっていうのがこのうねうねの速さですね。上げてみますね。早くするとうにょーんっていうサウンドになる感じですね。デプスはその深さ、それがこうどれくらいこう行ったり来たりするかのこのエグさみたいなところなんですけども、今のこのセッティングとかだとレートはすごく上がってるから速いんだけれども、デプスがあんまり深くないのでナチュラルに速く揺れてるみたいな、そうこういう音作りもできるんですよね。でここについてるのがミックスのつまみ。これね以前松本さんのテックチームの方にもお伺いしたんですけど、このミックスついてるのが現場では音作りすごくしやすいということで、コーラスをどれくらいかけるかですね。いやもうマーズ来るとは思わんかってテンション上がってちょっとついつい他のとこも回しちゃったけど懐かしいな。懐かしいという感じのつまみになってるので、作り方としてはこのレートの速さとこのデプスのバランスというところをまず2つで取って、それをどれくらいの量をかけたいかっていうところでミックスで調整するっていうような感じで使うと結構早くね音作りができる感じですね。意外と多彩なセッティングができるんだなっていうのが今西さんのお話で分かったのと、こういうのの一番大事なのってこう音出した時の華やかさみたいなのがそうですね、圧倒的な華やかさがありますよね。だからデプスもあんまり控えめすぎるとかけてんだかかけてないんだか、ミックスもですけどね、思うんである程度の量はあった方がいいんだけども、やりすぎるとねさっきみたいにうにょーんってなっちゃうんで、じゃあこの後レスポールに持ち帰っていろいろやってみたいなと思います。はい、持ち帰っていただきましたレスポール。そしてエフェクターもですね今いろんな音作れるようにジャッカル歪みを前に置いて後ろにディレイバディを入れてます。じゃあまず全部オフの音で一回言ってみましょうか。はい。いいっすね。やっぱ
ぱりレスポールと、あと今日僕いいっすね今日。じゃあオンにしたいと思うんですけれども、これ事前に松本さんのセッティングチェックしてきました。はい、全部ねこのね10時11時ぐらい、10時半とか。すごい。やっぱね最近のビーズの音だなって思うんだけれども、でもこれまでの曲でももちろん使えるし、そうですね、これいいですね。ハマってる。ハマってますね。はい、でもうちょっとエグめの設定にしてみようかな。はい、松本さん結構こういう感じでレコーディングされる時もあるんですよね。いいですね。いいですね。そして歪みとの組み合わせもこれやっとかないといけないですね。はい、あれいっちゃいますね。あれいっちゃいますね。完璧だわ。いい感じだ。いい感じ。歪みと合わさってもいいですね。いいですね。続いては歪みオフにしてディレイかけてみようかな。これでどうでしょう。はい。めっちゃ綺麗。ちょっと今呼吸し忘れた。呼吸し忘れた。例の4弦。例の4弦。例の4弦いきます。そうそうそう。この4弦からの。いやーいいですね。綺麗ですね。こういう風に空間系と組み合わせるとさらにねこう広がりが出てくる感じですね。で今日せっかくこの動画撮るから持ってきたエフェクターがあるんです。まずねこちらこれ昔ビーズの松本さんが使っておられた、はい、こっちはねセブンスブルースクライムの時かな。これはもうちょっと後でいつ頃だったかな、サバイブぐらいだったかな、なんかライブで同じねマックスのフランジャーとかも確か入ってたような時代のやつがあったりまだあるんですね。はい、こちらも持ってきました。 FAT のコーラス。これもね長らく松本さんのライブ現場でずっと活躍してた。これちょっと聴き比べません？確かに。じゃあまずはボスのコーラスシリーズ。これ技シリーズではなくて昔からある、ヴィンテージですかね。もう、はい、エフェクターになります。ほい。それじゃあディレイつないでいいですか？はい、楽しいな。今日はつなぎましたよ。いやなんかねあったかいんですよこのコーラス。確かにヴィンテージになってるからいろいろパーツが古くなっちゃってる部分もあるんですけれども、それがまたいいんですよね。ぬくもりがありますね。そう、なんかこの時代の音って感じがした、続いてマクソンのコーラス。これ久々出してきましたね。僕が大学生の時に使ってた。そうなんですか。じゃあいきますね。はい。これもこれでね聞きなじみありません？確かに当時の記憶みたいな感じですね。そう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 。これに合う曲なんだろうな。なんかもう一個ぐらい聞きたいな。これに合う曲なんだろう。サバイブってなんだ。サバイブって何ありますっけ？ああ、もう脳内でアルペジオが流れた。確かにっていうね、はい、こういう時代もありまして、はい、つながりました。 FAT。 じゃあ早速オンにしますね。
なるほどね、なるほどね。これでどうしようかな。これでタイムいったらどうですか？タイムいってみましょうか。はい。これもよく覚えてる、本当に最近までのライブジムっていうか、そういう音ですよね、やっぱ FAT って、そうですね。で僕すっごい好きな曲が1個あって、グリーンのアルバムに入ってるワープ、ワープ、あれ青春なんですよね。あれもうなんかサウンドも青春だし、僕もリアルに青春なんですけど、歪ませるんで、いいですか？はい。最高ですね。いや、コーラスいいな。いいですね。はい、じゃあ戻ってきたわけですけれども、初めに不意に弾いてくださったマーズ、あれストラトだったじゃないですか、レスポールで僕が聞きたいだけなんですけど多分皆さんもいやマーズはね久しぶりすぎて、マーズ熱いっすね。ちょっといいですか？はい、行ってみましょう。いつ稲葉さんの声聞こえてくるんだろうと思いました。しゃべる。いや、素晴らしい。で、今日最後にですね、前回の動画で出したんですけども、新しいギターを買いまして、新しいというか、ちょっちょっと持ってきますね。いいですね。こちらなんですけれども、来ましたね。いや、これね、出会っちゃったんですよ。じゃーん。これやばないっすか？かっこいい。これやばないっすか？いや、この黒めっちゃいいっすね。黒いいっすよね。これをインディゴノートのコーラスと組み合わせて、コーラスと歪みの松本さんのプレイでめっちゃ好きなのがね、ラブイズデッドなんですよ。ラブイズデッド。あれかかってるんですよね。ちょこっと。これ言ってみていいですか？行ってみましょうか。じゃあまずジャッカルだけオンで普通の歪み。はい。うわ、もう一気にアメリカンっていうかそうですね、違うロックの音になりましたね。これにコーラス、そしてディレイかけちゃいます。めっちゃかっこいい。このロックなギターかけるひろいさんかけるこの歪みとコーラス、これやばいっすね。やばいっすね。これ、僕今ここで動画締めようと思ったんですけど、これちょっとおまけに、また全然違うこと言っていいですか？何ですか？今ねジャッカより歪ませてたんですけど、このボグナーで歪ませて、当時のボスかけて最後ボスで締めんのか、いやちょっと聞きたくなっちゃって、当時のあの感じすんのかなと思って。同じ曲ってこと？ラブイズデッド。いいですか？全然いいですよ。いや、いいっすよ、いいっすよ。はい、つまんじゃいました。今ですねギターからアンプに直接挿してここで歪ませてセンドリターンにコーラスとディレイを入れました。両方今オフだと、こうねセンドリターンに入ってるんで綺麗にかかってる感じです。これにコーラスを足して、いっちゃいます？いっちゃいましょうか。い
してますね。これこれ持っててよかったよかった。いやこれいいですね。いやいいわ。ちょっとごめんなさい、これインディゴノートの動画だから最後じゃあこのボグナーで一曲弾いて、はい。まあ、いつになったら締めるんこの動画みたいな何弾きましょうね。ブラザフタブラザーフート弾きましょう。そうしましょうか。はい。じゃあこれで締めましょう。いや今日はいい動画だ。お願いします。雨が降っている。ありがとうございました。ありがとうございました。というわけでひろいさん今回はインディゴノートコーラス、はい、他もいっぱい出てきましたけどいや本当にいい動画になりました。ありがとうございました。素晴らしい、ありがとうございます。今回の動画良かったっていう方ぜひ皆さん高評価そしてチャンネル登録お待ちしております。よろしくお願いします。ひろいさんのチャンネルでもね、この後撮影しますんで、はい、ぜひ概要欄に載ってるんでそちらもチェックしてみてください。お願いします。それじゃあまたの動画でひろいさんありがとうございました。ありがとうございました。